能够与您见到面真是太好了。お会いできてよかったです。非常高兴能够与您聊谈。お話ができて楽しかったです。和您聊得非常投机。とても楽しくお話ができました。真希望下次还有机会能与您见面啊。また会えるといいですね。我们再找个机会碰面吧。また会いましょう。我们往后也要保持联络哦。これからも連絡を取り合いましょう。